こんにちは。私の名前は竹本テレです。今日はペペロニとチーズクロワッサンロールを作ります。それでは行きましょう。ピルスバリのクロワッサンの缶を2つ、ペペロニ、モッツァレラチーズの袋を2つ、ピザソース1カップ。生地を三角に分けて軽く炊いてください。その上にチーズを乗せます。ペペロニを三角の真ん中に置いて、そして三角を反対側まで丸めます。丸めた生地をクッキーシートに乗せます。オーブンに10分から14分まで焼きます。焼き目が出るまで焼きます。そしてクッキーシートから外して、温めたピザソースと一緒にお召し上がりください。まずはオーブンを丸めた生地をRight here. Oh my god. Just go. You have to film over. Oh my. Right there!